予想通り、覚醒したか、バハート。竜族なのは分かってはいたが、まさか主様と同じ天竜とはな、それはオーブの影響を受けやすいというものだ。天使の性質、上位に存在する天使には忠誠を誓う、竜の性質、自身より強く個体に恋焦がれる。その二つがあるのだ、それはあんなどうしようもない主様を見るだけで惚れるだろ、生物的本能というやつだな。ちょっと、ターンにも足れないでよ。成果も出していないのに出る必要があるのか。今それを言わないで、かなり気にしてるんだから。どうしようもないんだ、真実を主様と伯に伝えるしかないだろう。それでも手は尽くしたいんだよ。まだかなちゃんの試合続いてるんだね。もう1時間くらい経つよね。ああ、せっかくかなの作戦がうまくいって勝負が決まったと思ったのだがな。バハートの頭につけていたオーブを壊したせいで、バハートが覚醒してしまったのだよ。わあ、それは辛いね。かなちゃん大丈夫かな。天竜は究極竜より3階級下の種族。普通なら負けやしない。だがかなはこれで終わるよう計算していたからな。満身創痍だろうな。そっか、ならバハートさんの覚醒した力次第だね。え、バハートさんのあの目。気づいたか、どういうことなんだろうな、見える。あの花柄の目。あれは、レイアポストール。天使階級が、地天使、よりも上の階級、低天使、にしか現れないのに。ミガドルエデンでもあの目を持つのは、レイアポストール、11名の低天使級の天使しかいないのに。なら答えは出ているだろう、赤色の河岸、これは、レイアポストール、序列5位、瞬間のエミエルの力が作用しているのだろうな。ねえ、ネル、昭和結晶化して、エミエルに繋いでほしい。私はエミエルとは面識がないからな、やるならミエル、お前がやるんだな。わかってる。契約もしていないのに現実世界に関与するなんて、そんなことが許されるはずなんて。もう、せっかく今一番楽しくなってきたところなのに。ミエル、邪魔しないで、せっかくグッドタイミングで覚醒できたのに。エミエル、規則違反ですよ。契約もしていないのに勝手に現実世界に干渉するなんて。ミエルには言われたくないな。ミガドルエデンの規約違反の先駆者であるミエルにはねえ。そこを突っ込まれると何も言えない。それよりバハートさんに何をしたの？私の力を上げたの。ちょっと私の代わりの器が欲しかったからね。同じ瞬間系統の天使だったし、天秤持ってたし。主様とキスしてた時にちょうど良かったからそれと一緒に渡しておいたの。だから想定以上の進化ができたんだよ。そうか、それはなかなかいい配慮だ、エミエルとやら。私も面白いことは好きだ、だがお前が関与してくるのか。そうですね、赤の豪邸、ネル様、主様のために得たこのチャンス、今ここで試したいのです。関与はやめろ、ただ見ているだけだ。ネル、と言われてもせっかくのチャンスだし、聞かせてみたいよね。わかったか、エミエル。はい。やめこった。力がみなぎる、それにこの姿。私、どうなっちゃったんだろう。けど、これは絶好のチャンス。絶対にまずい、完全にまずい、まだ慣れてない間に倒す。十分焦ってるね、それほどこの力が怖い。力がバカみたいに上がってる、でも、まだ許容範囲だ。何が覚醒しているかわからないけど、まだ何も分かっていない今なら。何あれ、竜なのに天使の羽？俺と、同じだ。天使という、嫌な思い出やで。かな？勝てるのかな？状況がわからなくなってきたよね。俺の責任だ。かな？頑張れよ。どうなってるの？あれがバハちゃん。これは俺も想像していなかった。クールじゃねえな。全く想像よりはるかにとんでもない代物が出てきた。これは、福読み屋敷の次の世代に次ぐ最強の才能だ。カナ選手をぶつけたのは正解だったな。果たして、どれほど俺の想定を超えてくれるか。あれは、力が上がれない。体力がもう少しあれば。力は上がってるはずなんだけど、特に何ができるのかわからない。さてさて、お困りのご様子だね。竜の方は知らないけど、天使としての戦い方というのを教えてあげる。これからお世話になる器だし、しっかり馴染んでね。考えさせる時間を作らせない。ひれ伏せ。そんな、せっかく、勝てたと思ったのに。まあまあかな。今の主様が私を契約するなら数十万年かかっても無理。だからちょっと強行手段を取ったんだけど。栄光なる自然の摂理。実力ならまだしも、覚醒なんてもので私の全てを否定されてたまるか。さすが天族神、一筋縄ではいかないね。なに、今別の声が聞こえた。だけど、いいよ。瞬間は何でも秩序に従うほど利口じゃないよ。
士の勝利だー。2回戦第3試合勝者、バハート剣士。バハちゃんが勝ったのは嬉しいけど、最後の、本当にバハちゃん、暴走している感じではないか、雰囲気が変わりすぎている、まるで別人だ。ねえねえ、堂々、すごいでしょ。でもまだあれが全てじゃなくてね、オーラ用がもっとあればいろんなこともできるんだよ。ひどいよ、せっかく頑張ろうってしてたのに。ミエル、席を外す、絶対にそのままいろ。え、どこに行くつもり？勝ったけど、釈然としない。これが本当に私の力だったとしても、まるで他人の功績のような、達成感のない虚無感しかない勝利なんて。ふっそうだな、お前自身も納得のいく勝敗ではなかったということか。あなたはパト君の、さっきの試合で喜んでいたならあのバカもろとも消すつもりだったが、お前はまだ許そう。私が用あるのはこの空気が読めないバカ天使だ。お前はさっさとオーブを主様に返して服従しろ。聞こえるか、愚かな天使、お前は私の逆鱗に触れた。なんで、さっきまであなたの賛成席だったじゃない。私が賛成したのは覚醒に手を加えたことだ。言ったはずだぞ、お前は関与するなと。お前の身勝手な行為でカナとバハートの正々堂々の試合が全て台無しだ。ごめんなさい、でもどうしても試したくって。黙れ、お前にかける慈悲はない、悔い改めろ。帝の別権、自我の権利をここに。え、そんな。よかったな、お前の求めていた現実世界だ。すみません、ネル様、許してください。黙れ、お前にバハートという器ではなく、別の器を用意してやろう。そのまま無様に生きろ。許してほしいなら態度で示せ。エミエル。どうした、ミエル。いきなりエミエルが怯え出したと思ったら切れちゃって。心配なのか。うん、だって同じ、レイアポストールだし、自慢話ばかりだけど目は悪い子じゃないから。やはりお前の方が好感が持てるな、ミエル。え。安心しろ、エミエルは無事だ、証拠にほら。ブス。本当にごめんなさい。許してください。何これ。エミエルだ、意識だけ現実世界に出してやったんだ。安心しろ、本体は無事だから死んだり壊れてもどうにもならん。な。何やってるのー。ソフィア、俺はカナをミエルのところに連れて行くから。うん、お願いね、パト。まあ、覚醒っていうアクシデントはあったけど、あの勝負はカナの勝ちだった。そうだよね。仕方ないよね。ああ、それはカナが気がついた時に話すよ。まあ、心境はかなり複雑だと思うけど。そうだね、ハクのこともあるし、カナのこともあるし。大変だね。それだけ本気だったってことさ、俺もみんなもそうだ。何か気づけることがあればそれで十分なんだ。ソフィアもこの大会で何か見つかるといいね。うん、そうだね。それじゃあ行ってくる。とは言っても今回の結末は俺にも責任があるんだ。罪悪感が。何やってんの？ミエルの声、なんだろう。ご視聴ありがとうございました。動画は楽しんでくれましたか？くれましたか？気に入ってくれた人はチャンネル登録してね。してくれたら嬉しいな。私はもうしてるわ。次も気になりますしね。過去の動画は再生リストで確認できますよ。しっかりまとまってるから見たい動画がすぐに見つかります。それはぜひ見ないとね。見てねー。次の動画までお別れですね。また次の動画で会いましょう。約束ですよ。それじゃあ次回もお楽しみにー。